会、はい、最高の夏休みになりましたね。はい、どうもルト君です。イエーイ、意気込みは。どうもシュウヤ君です。意気込みは絶対に優勝します。頑張ってください。はい、勝ちましょう。楽しんで、はい、回りましょう。YouTube に上がります。YouTube に上がります。いいでしょう。再開式ですね、これから。はい、yeah!
です。お疲れ様です。悔いなくできたんだけど、足りない部分とかより分かった部分とかもっと成長できるとこよく分かったね。またそこに行きたいっていうね思いがより強くなったね。確かに。いつも通りできた？できた。お悔いなく堂々とやってて、少し前まで緊張したりそわそわしてね、監督のサインすら見れなかったことを思い出したらさ、なんかねすっげえグッときた。かっこよかったよ。思い出したね、いろいろ。グッときました。メジャーの全国大会、そうだね、行けるから優勝してアメリカ行って、ホームラン頑張ってください。はい。どんぐらいに日本一になれるのかと目標が詳しくなった。素晴らしい。マイナー最後でしたけど、そう、ちょっと悲しかったね。思い出っていうかさ、ああめっちゃあったからさ、うん、でも楽しくできたから、うん、そうだね、うん、いい。楽しく野球をするっていうのはね、ずっと監督が言ってたことだからね。優勝したかったけど、そうだね、足りない部分があったから、うん、枕投げとかしてさ、うん、監督とかね、めっちゃ強かった。そうなんだ。そう、超楽しかった。寂しくなるね。そう、思い出があるからこそ悲しい、まあね、の今意識してるところがちゃんとその克服っていうか、ちゃんとできたところ、少しずつね、確かに今ピッチングめっちゃいいじゃん、それも感謝で、もう全員に感謝す、教えてくれた人とか、その関係ある人に全員に感謝。そうね、うまくなるきっかけをね、いただいてますよね。メジャーに上がってもね、グラウンドでも会えるし、で、分かんないことあったらね、聞いたらいいしね。監督とかコーチとか本当に感謝、感謝しかないって感じ。メジャー行っても頑張る、もう困難があっても壁にぶち当たっても諦めないで頑張る。バイバイ。最後まで見てくれてありがとうございます。高評価、チャンネル登録、どんどんよろしくお願いします。バイバイ。